にちは、しますです。今回はこの高さ調整ジグを、このドミノチップ、フェスツールのドミノチップ、これを使えるようにするために、魔改造を施して、こんな風にドミノでジョイントする装置を作りました。こんな風にブリブリ動きます。一応こうやっても動くけど、ちょっと負荷が強いからやめた方がいいかも。じゃあ実際に加工して、ここにドミノチップを打ち込んで、こんな風にジョイントするまでやっていこうと思います。細かい製作の流れについては図面を交えながら、次回の動画でやってみようと思います。